ゴミ掃除なら楽なもんだ。この国は甘味で満ち溢れているね。どんな味がするんだろう。そう、甘味が動いてる。それ本当に食べられるのかい。ゴミどもが調子に乗るなよ。この場所は私のものよ。私のキャンディーいかがかな。あなたの強さ認めるわ。力の使い方を間違わないように。不思議な人だったね。カラクリみたいな動きもしたし。合わせろ。1時4時ブラックバグ。変わった雨だったな。ワノ国に持ち帰りたかったよ。必ず晴らすぜ。変な森だな。動いているみたいだけど入って大丈夫？こんなことで僕を閉じ込めたつもりか。この調子で鳥も逃がすんじゃないよ。分身があんなに。僕も分身の術を使いたい。やってるな。俺も参戦するよ。いよし、ようやく進めるようになった。手助け、これもまた万有。客人たち。敵を成敗するのもまた万有だね。人を絞るなんて不気味な能力だったな。うわ、あっちから冒険の匂いがする。
調子に乗るなよ。この国にはまだ見ぬ甘味が隠れている。ゴミどもか。動きを読まれるというのはこういうことだ。餅で道を塞がれている。合わせろ。おでんに対する挑戦旅だ。さて、俺のビスケット砕けるかな。餅を生み出せるなんて、ワノ国に来たら大人気間違いなしだよ。じゃあ一暴れしようか。ゴミどもが。もう街中だろうと構わない。光月おでんド派手に大暴れだ。合わせろ。1時4時ブラック。うずうずしてきた。挑まずにはいられない。よっと。くたばりやがれ。エンディー調子に乗るなよ。光月おでんが打ち取った。この船が一つの国？それは気になるね。少し遊んでやるか。ブラック。結構戦えるんだ。ぶっ飛ばしてくたばりやがれ。おでんの技の数々、残さず食らわせてやったぞ。ゴミどもが。君のお菓子の鎧、ワノ国のものに劣らぬ頑丈さだった。ゴミどもが。
引けを取らない。あっちにもうずうずする何かがある。さて、お宝はどこかしら。調子に乗るなよ。美味しそうな甘味がいっぱいだ。よくもうちの者に手出してくれたな。この地を自由に冒険し尽くしたい。こんなところで無事に溜まりやがれ。先ほどの恨み晴らしに来た。ここまで来たんだ。船にある国とやらもしっかり見ておきたいね。強き者がいるようだ。この戦場ならばこれも楽しめるか。ブラックバグ。偉そうな奴だった。ままならぬこともあるか。
シゴリラと手を組んだ悪党、コウズキおでんが討ち取ったり、騒ぎが聞こえたんでやってきた。よろしく。なんだか視線を感じるな。見張りがいるんじゃないか。こうなったらやるしかないね。わけにはいかなかったからね。ゴミどもが。調子に乗るなよ。悪いが押し通る。下がりやがれ。お前だろうと、いやお前だからこそ手を抜くことなどし、来るなら来い。相手になってやる。から縄張りを奪おうだと。何度僕に挑もうと、君はおでんの前では餅巾着だ。ゴミどもが。見てるだけでもお腹いっぱいだ。さあって戻ってきてやったよ。まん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 。誰が相手であろうと僕は戦う。
私に任せてくれママ。邪魔な奴はキャンディーマンにしてやるぞ。また自由を奪われた。こうなったら大暴れするしかない。まとめておでんの具にしてやる。なめてたのは俺の方か。もう囚われの身にはならない。それがおでんだ。乗るなよ。助太刀ありがとう。エサ割りだ。合わせろ。1時、4時、ブラックマグ。愉快にして美味なる国を。ごちそうさまでした。心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。